はい、皆さんこんにちは。今日は A2 レベルの文章を読みます。次の文章を読んで、後の問いに対する答えとして最も良いものを1、2、3、4から1つ選びなさい。怒りは喜びや悲しみと同じように人間の基本的な感情として、その働きやメカニズムが研究されてきた。最近では人間の健康を害するものという観点からも捉えられるようになってきている。例えば、怒りと心臓病の関係について検討した研究によれば、高血圧を伴う心臓病の患者には、起こりやすい生活の人が多いという傾向があるそうだ。また、怒りという感情が神経や免疫システムに影響を与え、それが心臓病になりリスクを高めているのではないかという報告もある。怒りと健康の関係が注目されるようになったのは、病気に対する社会の考え方が変わってきたからだろう。高齢化により、社会全体で負担する医療費の問題も馬鹿にならなくなってきた。患者個人だけではなく、国や保険会社が負担する医療費も増えてきたのだ。これを抑えるためには、病気を予防することが一番である。食事や睡眠といった生活習慣に気を配ることで、病気を予防することはよく知られているが、現代ではさらに様々な研究結果から個人の性格や考え方の傾向といった心理的要因も健康に影響することが分かってきた。こうして心理的や医学の分野において怒りという感情と健康の関連性を考えるようになってきたのである。